ばんは。リップ。こんばんは。こんばんは。始まってるよ、知ってるよ、自分で始めたんだから知ってるよ。腰置いてきちゃった。しないや。仕方ない。置いてきちゃった。これスマホスタンドかな。スマホスタンドみたいなのがある。勝手に借りようかな。あ、いいじゃん、借りよう誰のやつか知らないけど、取れないかな。もうちょっと斜めにする。借りた。今日は充電器こう、妹の借りてる妹帰ってきたらちょっと怒られる、取られる。クリパク、いいよ、使ってないの。妹ここに置いてあって、大丈夫大丈夫、もらうわけじゃない、借りてるだけ、もらわないから返す。今日も配信長めにする。2時間ぐらい何分に始めてる私35分ぐらい。35分ぐらいか、34分なら35分、11時35分ぐらい、11時35分になったらランキングで終わる。2時間ぐらい今日何、今日はね松葉行った。まつげ上がってる今日松葉行ってきた。あとちょっとだけ買い物行ったぐらい、とご飯食べて、そんな感じ。さっきメール書いた。もうちょっとしたら10時ぐらいに、10時過ぎぐらいに届くと前髪は昨日切ってた。昨日切った。とか昨日も短かったよ
まあ、ネイルしてない。何もついてない。安売りしてた、買ったの？買ったやつは、え、別に安売りとかじゃない。あの、なくなっ、今なんだっけな、美容液がもうちょっとでなくなるから同じやつ買ってきた。ルバン食べたよ。さっき家族で会食してきた、みんなで。ゲーム買った。そのままメール書いたけど、なんだっけ、29までって言ってたからさ、その時間知らなかったから、今日の夜までいけると思って、で昨日の寝る直前ぐらいにあのアプリ思い出してさ、ダウンロードすることやばいと思ってダウンロードして、あの見てみようと思って見たらセールの時間が出てて、あとなんかあと3時間とか出てて、えっと思ってやばいと思って急いで買った今日の夜までかと思ってた。違った、29のなんか3時とかまでかな、確か朝の深夜の29日に変わってすぐの。危なかった。でも買えた、3つ買ったでもまだ買っただけだからさ、ダウンロードとかしてないか、まだやってないか、何も。そう、それで配信1個はできると思う。見つかったけど、その1個は多分できそう。2つはちょっと分かんない、聞いてみないと。多分できると思うけど、残りの2つも聞いてみないと分かんないけど多分できる。ホラゲはね、結局どれ買うかわかん、なんかホラゲなんだっけな、バイオハザードそれされてたけど、あの迷ってどうしようかなと思って、あと夜間警備もセールされてたんだけど、対象でなってたんだけど、迷ってね結局買わなかった12月にもウィンターセールがあるみたいだから、セール調べたの、いつあるか。12月にあるみたいだから、次一旦いいかなと思ってやめた。ホラゲーは買ってないだから、そういうやつ違うの買いました。そう、なんかもう12月だからさ、もうすぐじゃんわかんない、終わりかな、いつかわかんないけど、でも12月にあるって書いてた、あのウィンターセールが、だからすぐあるから一旦いいかと思って買わなかったでも違うのは買ったよ。久しぶりになんかゲームいろいろ買った。楽しみだね、そのゲームするの。多分配信できると思うけど、買ったやつ。スイッチのゲーム買ってない。スイッチのゲーム買ってもね、配信できないから買ってない。買ってないです。年末は届くの遅そう。届くやつどこじゃない、ゲーム。ダウンロード、パソコンのゲームだからダウンロードするやつソフトとかじゃない。いつ頃になるかな。まあでも12月だね。
12月、来週、来週以降かな。来週も分かんないね。来週分かんない、来週できるか分かんないけど、スタッフさんができそうだったら分かんないけど、一部収益か分かんない、聞いてみないと分かんないや、今度配信するときに聞いてみようかな。コスメ系、え、今日なんかね、美容液買った、 RMK の美容液、あれ買った。もうちょっとでなくなりそうだから、そっか、グラコロ今日からか、いつ行こうかな、来週、来週行こうかな、グラコロあ、ブラックフライデー、なんだっけ、モバイルバッテリー買おうかなと思ってたんだけど、まだ何にも見てない、忘れてたモバイルバッテリー、新しいのが欲しいんだよね。何行こう、知ってた、アンカーのやつ、うん、どこかか決めてないどこかか分かんない、なんか見ていいなって思ったやつ分かんないな。モババ、モババっていうの、モバイルバッテリー、モバ銃じゃなくて、初めて聞いたな。見た目重視、いや別に見た目なんでもいい、見た目なんでもいいけど、軽い、でも軽いやつだったらあんま充電できないのかな、あんま重くないやつがいい、2回ぐらい充電できればいいけど、2回フル充電できるやつ、1回で少なくない、2回フル充電のやつ、なんかランプが4つぐらいついてるやつで2回充電できるやつだよね。で、あんまかさばんないやつがいい。カバンちっちゃいの持ち歩くからさ、おっきいと入んないんだよねだから何にしようスイとか小さいとか何か薄さ、え、どっちがいいかな、小さいバッグに入れた時小さいバッグに入れた時って、どっちのがいいんだろう、わかんない、でもかさばんないですよね、バッグ、小さいバッグに入れた時に入れやすいやつ色は、色は別に何色でもいいめっちゃ奇抜なやつじゃない限りあんまないよね、あんま奇抜なやつ、すごいなんか蛍光色とか真っ赤とかじゃない限り別に何でもいい何でもいい、ジュネルと大きさもさ、え、そうなんだよね、そうから難しいんだよね。何か決めてない。どこがいいのか分かんない。うん。
いつまでだっけブラックフライデーアマゾンの1日とか前だっけすぐ忘れちゃうんだよな、見なきゃ。30日までだっけ、明日までだっけ、明後日まで。今日29だよね、1日かじゃ。なんで1日なんだろうね。金曜、1日金曜だからか、変な感じじゃない。だって11月いっぱいとかじゃなくて12月1日まで1日までね、金曜日とかか調べとこう何でとか言って金曜日目前にして終わったもん。あ、確かに確かに言われてみれば。だから色バッテリーが変えたらいいかな、ブラックフライで。あとなんかあるかな。え、去年はねイヤホン買った記憶がある、確か。なんかイヤホン買って、 Bluetooth のイヤホン買って、今年何も買ってない。あ、そう、ワイヤレスのやつ。私は何も買ってなかった、まだ。でも去年もそれ1個しか買ってないかな。え、それとあれかな、スマホのフィルム買ったかな。でもね、また私の買わなきゃいけない。今さちょっとひび入ってて、フィルムに画面ひび入ってて1個あるんだけど、指が。あ、ちょっと待って、弟が来た。なんだっけ、そう、フィルム指1個あるんだけど、でもそれ使ったらさもう ないの、1枚も。だから新しいの指買っとこうかな。それ買おうかな。じゃあガラスフィルム、私もだよ、ガラスフィルム。今ねちょっとひび入ってて、そんな頻繁に消費。え、なんかね最近なんかめっちゃ割れるんだよねフィルムがね。スマホ本体割れてないんだけど、これ割れたのねちょっと前なんだけど、1ヶ月ぐらいかな、あの卒業発表した日のに帰りにさ携帯パって見たら割れてて、画面がそれまで割れてなかったはずなんだけど、なんか割れてた。あの配信の時なんか途中でスマホを確か落としたんだよね、配信中に。その時に終わっちゃったのかな、わかんないけど途中で落として、だからかも。
そっから変えてないのフィルム日々入ってんのに新しいフィルム買わなきゃ。前まで全然フィルム割ったことなかったんだけど、まあ、最近ねフィルムめっちゃ変えてる気がする。え、この前買ったの？そのフィルム2枚入りのやつかな、買ってたから。でその前も割ってるから買ってるんだろうけど、そのフィルム、え、まあ、今年入って何回か割ってる今年スマホのフィルムありがち。買わなきゃ。そう、本体は無事1個割れてないんだけど、フィルムが割れてる。ちょっとブラックフライデーで買うわ、それ忘れてた。スマホのフィルムとモバシュ、ガラスフィルム、柔らかいタイプじゃない、ガラスフィルム使ってて今年入って何回か割った3、4回ぐらいそんぐらい割ってる、4回ぐらい割ってるはず。なんかねめっちゃ変えてる記憶があるの何でだろうね、今までそんなことなかったんだけど、なんかすぐ割れる。今まで落としてもさそんな割れなかったんだけどな、今年入ってからめっちゃ割れやすいわフィルムがなんでだろう。買っとこう、忘れないにしなきゃ。落としてはいた、落としてはいたけどあんまりフィルム割れなかったの。携帯無事なことが多かったんだけど、最近はね、な、気づいて割れてる人間の天気は家電が壊れやすい。あ、そうなの？そんな風に言うの？初めて知った。だから、でも家電、フィルムだけだけど割れてんのはフィルムめっちゃ割ってる今年。寝てて顔にゴツンと落としたことめっちゃあるよ。こう寝ててさ、こうやって上でこう台触ってて顔に落としたこと何回もあるは買わなくて、食品さ、私アマゾンで一回も買ったことないんだけど、みんなある？買ったことない、なんか物しか食べ物はアマゾンではないかな。うん、スマホフィルムとか、あとなんかゲームの周辺機器何個か買ったりとか、うん、なんかそんな食べ物ない、食品買ったことない、服アマゾンでは買わない。でもなんか前にね、あ、今年のハロウィンのやつ、チャイナのあれ買った、アマゾン、あれアマゾンで買った確か。うん、あれとめっちゃ前の浴衣、浴衣もアマゾン。みんな結構買うよ普通に食べ物。買ったことないな私。あ、飲み物とか確かにね、重いものね、確かに買って帰るの大変だしね、車だったとしても。確かに、私食べ物買ったことないんだよね。まず
ゾンでつばらなカブス買ったことある。あ、アマゾン売ってんだ。アマゾンでも買えるんだ。ちょっと待ってください。OK、 次は妹ちょっと人がめっちゃ通る。ここふえなしの顔だけ配信おもろい面白いみんな寝る時間だから早いからね。みんな寝るの。もう私がいつもショールーム終わる頃にはだいたいみんな寝てるめっちゃ早い寝る時間。家族みんな12時まで起きてる人あんまいないみんな寝てます。早いからみんな寝るのが。そう、学校あるからね。みんな学生とか仕事行ったりとか。だから私が一番遅い寝るの最初待ってリビング行くじゃん。真っ暗だもん、電気ついてない。そもそも、あ、一番じゃないかもな。猫が起きてるわ猫がいる。猫も起きてる猫が私が電気つけたらいつもこっちの方見てる誰って感じ猫リビングいるから。でもすごい眠たそう。夜。まあ私と猫が一番起きてる夜まで。猫大きくなったよ。もう、うん、子猫ってサイズじゃない。大人くらい。大人だよね。2歳ぐらいかな今確か。メール来た？もう10時ぐらいか。まあでもあれか、私今日9時半過ぎに始めたから早って思ったけど。アボカドの串カツです。え、めっちゃ美味しかった。そう、今日それ食べたんだけど、串カツ食べて。アボカド、アボカド今までなんかサラダとかなんかもうそのまんまでしか食べたことなかった。揚げてるの初めて食べた今日。
でもなんかみんなアボカドそんならしくてで多分ね、兄弟あんまアボカド食べたことある人があんまいないんじゃない。弟にさ、ちょっと食べてみてよってちょっとだけ食べさせたらあんま好きじゃなさそうだった。あんま好きじゃない、うんみたいな感じのこと言ってた。そう言ってた。妹たちは多分食べたことないんじゃない？わかんないけど。私は好きなんだけど、でもお母さんもお父さんもそんならしくて、私しか食べてない。いつも。アボカド美味しいよね。私も好きなんで、私は好きアボカド。みんな家族他のみんなそんなっぽいけど。まあ食べたいとは言ってなかったよね。私が美味しいから食べてみてよって言ってあげて、でほんのちょっともうちょっとかじったぐらいで食べて、うんって言ってた。あんまりって言ってた。醤油かけ、え醤油じゃない、あの串カツだからさ、ソース、ソースつけて。アボカドサラダとかに入ってたら嬉しい。アスパラも食べた。今日なんかいろいろ食べたよ。あの牛カツとおうどんのやつね、とエビとアスパラとなんかチーズとベーコンのやつとお餅とエビ言ったっけ。あとホタテも食べて、であとなんだっけ、アボカドでしょ、あとナス、玉ねぎ、玉ねぎ2つ食べた、好きすぎて。ナスも2つ食べた。あうずらも食べた。あとは銀杏、銀杏でしょ、さつまいも、かぼちゃ、なんだっけ、あとあとまず何かあったかな、思い出せない、あ思い出せないわ。そのぐらい。でもなんか他のなんか串カツ以外の料理も食べた。鶏天とかナスの揚げ浸しとかいろいろ。紅生姜食べてない、紅生姜そんな好きじゃないから食べてない。なんかいろいろ家族みんなでいっぱい食べた。50串ぐらい食べた。いや分かんない、みんなで結構食べたんだよね。そんぐらい食べたかな。6人で行ってるからね。でも1人さ10本食べたら60だもんね。うん、うん、10本も食べたか分かんないけど。でも私さっき言ったので10本ぐらい、10本以上あったか。確かなかったっけ、食べ放題じゃない普通に。だからわかんない、60本ぐらい食べたんじゃないみんなで。わかんないけど何本食べたかわかんない、そんな数えてないもん。わかんないけど、え二度漬け禁止だよ、禁止です。うちの卵も食べた。ナス好きな家族はねいないね、私とお母さんも食べるぐらい
でも、うん、お母さんも好きなんじゃないかと。玉ねぎとナスとね、あのアボカドがめっちゃ美味しかった。デザート系の串はバナナがあったかな。バナナでも誰も食べてないデザート系のやつ食べてない。デザート系の串食べたことない。美味しかった。久しぶりに串カツ食べた。オレオ美味しい。オレオの串カツ？そうなの？お酒はお酒は飲んでないね。お母さんが飲んでたけど一杯だけ。アイスのテーマ、あ、確かになんか聞いたことあるけど食べたことない。私アイスの天ぷらどうなんだろうね。美味しいのかな。銀杏の揚げ物、銀杏のさ串カツ食べたよ今日。アスパラベーコン食べてない。アスパラだけのを食べた好きなんだよね。アスパラのさ上の部分が好き、わかる？アスパラ、あの茎の方じゃなくって上の方の部分が好き。全部好きなんだけど、どっちかって言ったらあの上の方が好き、アスパラの。下の方がなんか歯ごたえある感じ。硬い、ちょっとなんていうの、硬いみたいな感じ。上が好き。わかる。ニンニクはね食べてない今日。でも昨日ニンニクなんかいろいろ食べた。いや昨日さ辛麺にも結構辛麺行った。辛麺の店さニンニク結構ゴロゴロ入ってる感じで、刻んだニンニクがいっぱい入ってるとかじゃなくってゴロゴロ結構入ってるやつで、なんか結構食べたけど。で馬刺し食べたんだけど、ご飯辛そばと馬刺しで、その馬刺しの醤油にちょっとニンニク入れたから、昨日ニンニク食べた今日は食べてない。チーズもねあったんだけどね、頼まなかった。頼めばよかった。なんか食べすぎてもう無理になっちゃった。チーズ食べる前にお腹いっぱいになっちゃって食べなかった。私はネットでいつもストックしてる。すごっすご、私より好きじゃないそれ私は私好きだけど、冷凍でストックは相当好きだねすごいな。鶏刺しか、鶏刺しはまだね食べたことない。鶏刺しはちょっと当たるのが怖い聞くじゃん当たるって。ちょっと食べたことないな。
ご飯系、あ、今日ご飯系丼とかってことですよ。丼は食べてないけど、お昼ご飯はねカフェ行ってなんかおにぎりのなんかプレートみたいなの食べた。おしゃれなカフェで行ったことなくって、なんかインスタで見たことあったから行ってみようと思って行ってみた。途中までお父さんに連れてってもらって車で。塩で食べる馬刺し。馬刺しはねなんか甘い醤油、甘い醤油で食べる。甘口醤油。ユッケ好きだよ。え、最近ねそのさ馬刺しのユッケがめっちゃ好きめっちゃ美味しくないあれ。ユッケあったら頼むもん。ユッケあったら最近ほぼ頼んでる。今日さ仕事、あ、今日はねお休みだったんだよね。だからみんなでご飯行った。そう最近ユッケの美味しさに気づいちゃって、そう桜ユッケ、それご飯屋さんとかユッケあったら食べるね。桜ユッケ美味しい。ユッケ食べたことない。え、食べた方がいいよ。馬刺しが好きだったんだろう。馬刺し好きじゃないんだったらやめた方がいいけど、あの桜っけ馬刺しのやつ好きだったら食べた方がいい。馬刺しが好きじゃないんだったらやめた方がいいかもね。私は馬刺し好きだからユッケも好きだ。美味しいよ。ユッケ。川本さんの時、あ、川本さんの時はね、お店には行ってないんだけど、帰りに空港で冷凍の切られてるやつ売ってるじゃん。あれを買って、ゆきちゃんと二人で、で、ホテル戻って。東京に着いてでゆきちゃんと二人でどっちかの部屋に行ってさ集まってあの馬刺しパーティーさ両方一個ずつ買ってさなんか違うの一個ずつ買って二人で食べた。どうしても馬刺しが食べたくってあのお店行って食べる時間なかったから空港で買って帰ろうってなって買って帰った。どうしても食べたかったんだよねその時。タレもついてたよちゃんと。めっちゃ美味しかったそれ。懐かしいな。二人でね。本当に食べたかったからめっちゃ盛り上がってた。並べてさ出してめっちゃ写真撮ってたもん。嬉しいって念願だねとか言ってどうしても食べたかったから二人とも。だから買ってくれ。お酒好きじゃない。え、その熊本さんの時私普通に未成年だから飲めない。二十歳じゃなかった。熊本さんはいつだっけ。いつかわかんないけど飲んでないですよ二人とも。
お茶と馬刺し。懐かしいね。キキちゃん会ってないよ。会ってない。やばさし好きなんだよね。わさしのお寿司なんていうの、肉寿司も美味しいよね。このパサシ美味しい。冷凍だけど美味しかったよ。めっちゃ美味しかった。さあ、あの小元のお店とかで食べた方が美味しいんだろうけど、冷凍だからさ。でも美味しかった、冷凍のやつ。いろんなの入ってたし、あ、たてがみも入ってた。それに食べた白いやつね、あのたてがみ、脂身っぽいやつ美味しかった。あれも切ってあるからさ、あ、そう、そのまま食べれる。なんか解凍してそのまま。もうなんか東京戻ってくるまでに結構時間かかるじゃん、空港から。空港でその離陸直前に買ってないからさ、そのなんか荷物、空港のなんか荷物とか預ける前に買ったんだから、チェックイン、チェックイン前かな、チェックイン後かな、忘れちゃった。だからうん、その食べる頃にはもう普通に食べれるぐらい解凍されてた。うん、いつ食べたかも覚えてない。ホテル着いてすぐ食べたか、その時間経ったか覚えてないけど、でもその日に食べた、帰ってきた日に。飛行機で食べてたら、飛行機で食べてたら多分カッチカチだよ。硬すぎる。カッチカチだよ多分。アイスみたいな感じ。やばい。ちゃんと東京ついてたやつ。我慢できない人、できなさすぎでしょ。できなさすぎでしょ。カチカチのまま食べてるのやばいでしょ。私食べたくなった、私も食べたくなった。ユッケ食べたいな、ユッケ、これユッケ、ユッケがいい。今までね、あんま食べ、馬刺し、普通の馬刺しが、し、普通の馬刺しとお寿司、肉寿司のしか食べたことなかったんだけど、ちょっと前に初めてユッケ食べてさ、馬刺しの桜ユッケ、そっから好き。うん、イノシシ、イノシシもなんか食べたことある。この間テレ東の運動会のロケの時イノシシなかったっけ、確か。ヌシシのなんかあったはず、ジビエのなんかバーベキューがあって、ヌシシ、うん、ヌシシあったはず。生レバーはないな。レバー
この前ご飯行った時に友達と、友達がレバー食べてて、私食べたことなかったので、ね、今までレバーを。で一口もらって、一口とか一切れもらって初めて食べた。どうだった？でも頼みはしなかったいやなんかね、嫌いではなかった、食べれないってほどではなかったんだけど、好きかって言われるとちょっと違ったなんか全く無理ってほどではなかったんだけど、そうハマりはしなかったな初レバーだった、それが。食べたことなくって、食べたことないって言ったらね、一切れくれた優しい一切れくれたけどハマんなかった、うん、せっかくくれたのにハマんなかったこういう感じなんだとか言ってハマんなかったではないけど、あ、そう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 、そうだから別に嫌いではないけど、うんみたいな、ハマりはしなかった給食でレバー出たこと多分ないね、ない、だからね食べたことないとかあったの。レバー二切れ目から美味しい。じゃあもう一切れもらえばよかったかなずうずうしいずうずうしいそう、一切れもらってハマんなかったなんのレバー、わかんない、わかんない、何のレバー、普通何のレバーなの、よくわかんない焼き鳥じゃなくて、なんかさ、なんか鉄板があってさ、自分でちょっと焼いてみたいな食べるやつだった。初めて食べたぜ、うん、そう、自分でなんかちょっとなんか焼いて食べるやつ、わかんないな、どれかすごい、でも初めてレバーと、うん、外れば、焼き鳥で無理なの？好きじゃないやつ？なんだろう？無理なやつでしょ、あんまないじゃない、わかんない、焼き鳥あんま、焼き鳥屋さんみたいなとこあんま行かないからわかんないけど、ちょうちんはね、なんか一回だけ食べたことあるの、なんかお弁当に入ってて、何これと思って見てみたら、ちょうちんって書いてあった。だからね、あんま覚えてない、結構前あんまり覚えてないよ、皮、皮一番好き、鶏皮ネギマとかも好きだし、皮苦手じゃないよ、皮一番好き、焼き鳥頼むとき絶対皮頼む、マストだねマスト絶対にいる
トリキ、トリキ族行ったことないの私、わかんない。だから売ってんの、いろいろ。トリキ族焼き鳥、わかんないな、わかんない、行ったことない。マスト、うん、皮絶対頼むね、焼き鳥屋さん行ったら。カリカリ派、うん、皮、あー、いや、どっちも好き、カリカリも好きだし、うん、カリカリじゃない、なんて言ったらいいのかな、のも好き。一人のレバー食べたことない。だからそのさ、さっき言ってたじゃん、友達に一切れもらったあのレバー、鉄板で焼くやつ、あれしか食べたことないからわかんないんだよね、あれから食べてない。それが初レバー、そっから2回目のレバー食べてない。自分で焼いた、なんかそう、友達に教えてもらいながら。どのぐらい焼いたらいいかわかんないからさ、そのぐらいって言って隣で教えてもらいながら、もういけるって言われて全部教えてもらえながら。ネギマも好きだな、私も好き。え、この前ね、ひなことご飯行った時に焼き鳥があって、で、私とひなこなんかいろいろ頼んでさ、皮とかその焼き鳥とか頼んで、でどっちもネギマ頼んだので、私普通に食べるじゃんネギマで、食べ終わってひなこがネギマ食べてて見たらさ、お皿にネギだけ残ってんの。なんでネギマ頼んだの、あ、普通の焼き鳥なかったんだ、すごい、そうなくって、普通のやつがネギだけお皿に。うん、残ってた全部。なんかネギじゃないさ、鶏肉だけが食べたかったらしくて、その店なかったから、そうだからネギマのネギ以外食べてた。びっくりした。ネギだけ全部外してた。初めて見た、ネギは頼んでネギ全部残してる人。ももありさん、え、なかったもん、鶏ももなくって、珍しいよね、なくってね、そこで。ネギはあのネギが食べてた。びっくりした。ネギマグロ、ネギマグロ、あのなんだっけ、なんだっけ、マグロ、なんていうの、マグロのたたきみたいな、ああいうの、あれは好きだよ、マグロ好き、美味しいよね。ネギトロ、あ、ネギトロか。ネギトロ好き。玉ねぎ乗ってるサーモン、きなこ？どうだったかな。もう覚えてないな。いやね、玉ねぎ乗ってるサーモン頼んでなかった気がする、ひなこ確か。覚えてないけど確か
確かにね、なんかチーズとかバジルソースとか乗ってるやつとか、あとなんかそんなの頼んでた、いろいろ。何乗ってるやつ頼んでなかった気がするんだよね、わかんない、あんま覚えてない、最近行ってないから一緒にお寿司。この前夜にね、あのひなことお寿司食べ行こうってなったんだけど、ちょっと遅くなっちゃって、時間がラストオーダー過ぎてて結局行けなかったお寿司だから最近行ってないんだ。マラナお寿司は行ったことないな。確かに牡蠣ね、また食べ行きたい、ひなこたちと。牡蠣最近食べてないやん、ま、ひなこちゃんサイドメニューめっちゃ頼みそう。いやでも意外とサーモンはめっちゃ頼むけど、いろんなサーモンをサイドメニューは、ね、意外となんだよね、そんなに、うん、そんなチャームしたから頼んだりしてるけど、でも他のでしょ、そんな永遠にサーモン食べてる日の子お寿司ほんとサーモンしか頼まないから、サーモン、広島で牡蠣三昧、いいな、確かに広島、あれ食べてみたいんだよね、もみじまんじゅう、揚げもみじまんじゅう、すごい、なんだこれかわいい、なにこれ、ありがとう、なにこれわかんない、え、これタワーだよ、タワー、なんか表示されてないんだけど、私の画面、え、みんなギフトのとこ表示されてる？どれだ？うん、タワー2つ分？ありがとう、グランツさん、ありがとう、グランツさん、これ何？シシザ流星群タワー、シシザ流星群タワーありがとうございます、ありがとう、2つ分です、ありがとうございます。なんか目もないかな、あ、そう、この携帯がね入ってる下にメモ帳があるんだよね、携帯が入ってる下じゃないや、携帯置いてるさ、これの下にちょっと携帯、メモ帳、え、メモ帳あったはずなんだけど、ないかも、どこ行った、いや、これ使おう、このダンボールの上に置いててさ、なんか家にあった、その中にあれがある、2020年のポチャッコのスケジュール帳
これにメモが入ってるわ。これ使おう。めっちゃ前のだ。これでや。しかもボールペンもポチャッコ。かわいい。これにね、後ろの方に、いやどうせ使わないだろうし、あ、切り取れるやつが入ってる。これ切ろう。切り取れるメモ帳が、あ、これもある。あ、後ろのページに切り取れるやつ入ってる。これ使おう。めっちゃ前の、3年前のシールはついてない。あ、ついてるわ。全然使ってない。私のスケジュール帳っていうの。映るかな、ボールペン。試し書きしよう。ボールペンじゃない方が良さそう。普通のペンで書こう。映るやん。もうこのペンの、ペンケースの中やばい。めっちゃ昔の付録のペンがいっぱい入ってる。懐かしい。どれにしようか。これで書こう。これが、これ私多分中学生ぐらいの時に使ってた猫のペン。中学生か小学生ぐらいの時に。映るかな。映りそうな感じはしてるけど。あ、映る。はい、にかく深いでしょ、これ。今日11月29だよね。これニュースのやつだ。いちごのニュース書いてないけど、めっちゃ甘いニュース。フランツさん、獅子座流星群タワー、漢字わかんない。誰か漢字誰か打って。え、まだ匂う。あんまり匂いする。あ、ありがとう。助かる助かる。獅子座。獅子座。流星群。タワー。ありがとう。二つ分だからちょっと。星をいっぱい描いとこう。OK。 裏、裏釣りしちゃってるな。裏も描けると思ったけど。グランさん、獅子座
流星群タワーありがとうございます。ありがとう、ありがとうね、ありがとうございます、ありがとう、ありがとうございます、ありがとう。うん、あ、もう一個これ、ありがとう。なんで私これ表示されないんだろう。ありがとう。あ、これか、こっちが獅子座、これか、ありがとう。そこ裏写してるから、次何にしよう、何にしようかな、下のやつ黄色かな、黄色、ありがとう、いっぱい、やばい、破れちゃう、かわいい、このおもちゃ、ありがとう、いっぱい、よいしょ、かわいくない、黄色も、どっちに書こう、さっき下にいるやつにしたから、次上にいる方切られ物ペンあるかな、どれがどれか分かんないんだけど、これてるかな、なんか もうどれがどれか分かんない、キラレボってこんなやつだっけ、なんていうか、どれだっけキラレボって、どれだっけ、これつくかわかんない、これかな、これのこと、こんなキャラクターいた、キャラクターどれだっけ、覚えてないんだけど、このなんかこのキャラクター動物みたいな、わかんない、キラレボ忘れた、書いてないんだよね、なんかさ漫画のタイトルをペンに、これぽい、じゃあこれかな、映るかわかんない、ペンが、試し書き、あ、映る、11月、あ、映るけどダメだ、カスカスだった、これ、これにしよっかな、似たような色、これ何かわかんない。あー、これ。君空って書いてある。これ漫画の名前かな。レインボー。わかんない。これ水色。映るかなこれ。あ、映るけどちょっとやっぱこっちのペンがいいわ、さっき書いたペンが、なんてさ、石井さん、
オッケー。グラントさん、獅子座流星群タワーもう一個ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございます。見えるから、ありがとう、ありがとうございます。2つもありがとう。いつもより髪が可愛いわぽちゃっこの髪、ありがとうございます。めっちゃ可愛くない髪がありがとう、可愛い。めっちゃ前のやつだこれ。いろいろ書いてある。すごい、3年前か。佐賀ツアーって書いてあるもん。だって佐賀のイベントとかも書いてあった。いつ頃買ったの？これ3年前だね。2020、カムドツアー2020年。難しいね。ちゃんと撮って、なんかね、なんかあった。なんかあった。この時教習所通ってたから「社交」って書いてあるわめっちゃ入ってるわ、めっちゃ行ってるわほぼ毎日行ってめっちゃ行ってる。仮面とか書いてる、懐かしい。卒検とか書いてある。あ、もうなくなった。すごいいっぱい書いてるわ、いろいろ。自動車学校行ってたの、言うわけないでしょ言うわけないでしょ言わないでしょ普通。よいしょ。しっかりちゃんと使ってたよ、スケジュール帳としていっぱい書いてある。
ゃんと書くタイプ。なんかあったらねちゃんと書く、なかったら分かんないけど思ってたそう、これも確かねいただいたやつなんだよねプレゼントで。そう、自分で買っては書かないけど、これなんかもらったらさなんか書こうってなるせっかくあるしと思って。そう、これもいただいたやつなんだ、だからねちゃんと書いてる多分自分ではね買わないねうん、なんか買う気がしない多分。しかも結構さちゃんとしたさやつじゃない、めっちゃ分厚いこのスケジュール帳ちゃんとしたやつってかさ、そう、そういいやつ、こう薄いやつじゃなくてさなんかもういっぱいあるやつ。後ろにだってさっきメモ帳とかついてたもん、これメモ帳っていうのはこれさっき書いたやつ、こういうのこういうのついてるやつ。何も書いてないけどさアドレス帳とかも防災メモとかも何も書いてない。でもあの干支の早見表とかも アドレスとかも何も書いてないキャラクター紹介とかいろいろある。アドレスちょっと今使わなくない？もうだってさ携帯じゃん、携帯に全部さ入れるじゃん、使わないよね。だからもう何にも書いてないスマホで。だって友達のメールアドレスとか知らないもん、お母さんのしか知らないメールアドレス。お母さんにもメール送んないけど、使わないけど、なんか知ってる、なんか携帯に入ってる、ね、使わなくない？メールとかメールアドレス知っててもって感じじゃない？あとなんか電話番号も知らない人多い、友達。ひなこの電話番号知らない多分知らない、確かに。なんかみつほちゃんは知ってる知ってるってか、あのなんかねめっちゃ前にみずほちゃんに携帯貸してって言われて入れられたみずほちゃんの電話番号だから入ってるうん、だから入ってるけど、電話番号のさあの携帯のアドレスのやつ、電話番号の家族とそのみずほちゃんとかさ、でもなんかそういうのしか入ってない、親戚とかもうそこらへんいやだって友達そうね、 LINE とかしかさ、 LINE で電話もできちゃうからさ、だから電話番号交換しないんだよね。一番仲がいい友達、よく食べ放題行く友達いるじゃん、最近行ってないけど、その子の電話番号も知らないしLINE だけ。そうか、電話番号のねあの交換しないのよ。する？しなくない？もう最近 LINE だけだよね。髪が出てきてた。うん、電話も LINE だし。
今時の子 LINE、 あ確かに LINE かインスタ、インスタも確かに電話できるんだよね。使わないけどインスタ電話LINE の電話しか使わないけど、か通話さ、通話家族とは電話普通の LINE じゃなくって普通の電話でするけど、それ友達とか電話するってなったら LINE、 通話スタイルでたまーにほぼしないけど、なんか電話ご交換する機会ないからアドレス帳もあるけど一個も使ってないよこれアドレス帳3ページ分あんのに一個も書いてない、いっぱい書けるのに。24人分書ける8が3だから今回じゃない、あ24人じゃないか、これ分かれてないの漢文で12人だ、12人分かけるのに。ファックスとかあるよ、使ったことないんだけど私ファックス使ったことない。URL 書くやつある、何の URL 書くのこれこれ何書くのこの URL って、え何これ何書くやつこれ、アドレス帳の URL って何が何書くの Twitter URL で書くんだ、あの Twitter のさ、なんていうのあれ、ユーザー ID みたいんじゃなくてさまさかの URL ね URL 書くとこ、医者の方は全然使ってないよ、防災メモも何も書いてない。それだめていろいろ書いてるけど。いっぱい書いて。カラフルで可愛いねこの。このスケジュール帳めっちゃカラフル。今日の配信は23時35分だったランキングで終わります。ほんのちょっとだけいつもより早い目に終わるあんま変わんないけど、えもう23時なの、1時間半ぐらい配信してたってことか、早っ、ちょうど1時間半か、ちょうど1時間半だ早いね、なっった。わさびはね、何が書いてたかな。家族の集合場所、避難場所、緊急連絡先、氏名、血液型、電話番号と、あとなんか下にいっぱいメモがある。でも何も書いてない。もうじゃあと30分ぐらいかな、30分。カーテン動いた、あと私いたね、めっちゃ近いから壁、ここが壁ここの距離感がめっちゃ近い
携帯と壁までの距離が、私が動いたらカーテンも一緒に動くあ、ここは窓だけど、ここ下壁だから、めっちゃ近い、ここ全部が窓じゃない、下は壁、上は壁にカーテンやんないここ窓で、ここはね、上はね、下は壁だけど、近すぎてさ、私がこう動いたら一緒に動くんだよね、相当前に携帯の方に行かないと、もうちょっと突きを下げればいいんだけど、なんかね、気づいたらこうなってる、日に日に机と壁との距離、ま、窓との距離が近くなってる気がするめっちゃここ狭いだから、あ、スペースが水の流星群っていつ見る、水の流星群見たことないか分かんないでもさ、今さギフトやってるってことはさ、この水の流星群のギフトやってるってことはきっとそろそろアリアスなんだよね知らないけど見たことない、流星群見たことないか、今まで一回もある、見たことないいつのやつなんだろうね、知らないや、11月18日がピークだった、過ぎてるもう終わったのかもう終わったのか、だいぶ前だったな、知らなかったわ。みんな見た？18日。獅子座流星群。残念本当に思ってる？あ、ピークが過ぎただけで、わあ、あるのあるのか、見てるわけない、誰も見てないじゃん見たよって人いなくないみんな見てないよって知らなかった、一緒だなあフ流れ星も見たことないかも、多分見たことないかもしれない、あ、18日握手会だった、いや見れなかったら、結局そういうことにしとこ、結局無理だったっていうことにしとこ、ウザニュースにアカウント買ってるルセグの気が向いたら見る、うん、気が向いたら見てみる気が向いたら見るかもしれないし見ないでしょって言ってるけど、どうせみんなも見ないでしょ見るの、アーカイブ、流星群のアーカイブ見ないでしょみんな見る絶対見ないでしょ私もきっと見ない気がするけど、みんなもきっと見ないでしょ意外と普通に長い星の流れというか見て、そのあ、え、流れてんの、意外と普通に、今度見てみようかな、見たことないんだよね、
オリオン座わかんない。見ても。どれが何のやつかわかんない。わかんないな。星座かわかんない。見てもわかんなくない？ほんま。わかる？何のやつか。わかんない。わかる？あんまわかんないや。月見たことある。空見たことないと思ってる私。もしかして空見たことないと思ってる。月はあるよ、すい。月見たことない、やばすぎでしょ。どんな生活送ってんの。今まで一回も空見たことない人じゃん。あるよ。めっちゃインドア派。インドアがすぎるよ、それは。夜一歩も外出ないってこと。まあそれはそれでいいかもだけど。それはそれでいいかもだけど。月が出る頃には家に帰るっていう。健全、確かにね。そろそろ暗くなってきたからって言って帰るんでしょ。音源が厳しすぎでしょ。冬なんて全然あれじゃん、もうすぐ帰らなきゃじゃん。早すぎる。帰宅時間。あ、確かに昼前もでも見れる、見える。確かに見たことあるよ、月は。さすがにあるよ。夜公演出てくるの確かに。一日2回公演ある、昼しか出ない。ちょっと門限が早いんでって言って。早すぎる。さすがに月はある。長い星はないけど。なんか弟がどっか行ってる。長い星はシュッて感じで、シュッて感じで見える。見たことないんだよな。いや、今度流星群が流れる、ぜひちょっと見てみようかな。いつか分かんないけど、また過ぎてそう。寝ぼけて、いや、しっかり起きてる感じだった。寝ぼけて急に起き上がる時もあるけど。どうしたのって言っても無視される時あるけど、寝ぼけてる時。今のは完全に起きてたね。うん、なんか、うん、どっか行った。UFO なら見たい。UFO の方が見たことないでしょ。ないよ、 UFO ない。流れ星も UFO もどっちもない。いや、あ、ちょっと待って。
元と戻ってきた。長星早すぎて3回は寝ることなんかできない。そんな早い。でもそっか、でもさ3回できるほどさ、確かにゆっくりは動いてなさそうだよね。どのぐらい早いんだろう、見たことない。シュだよ、結構早いってこと。シュってフフ絶対無理って言ってる。そんな短いんだ。でも叶える気ないじゃん、願い事。0.5 秒くらい、1秒ぐらい早っ。いつも見たことないと思う、多分。わかんない、何か光ったなってレベル。それ流れ星しかわかんなくない、後で気づくみたいなやつ、行った後にもしかしてみたいな。そういう感じ。寝るとフライングするしかないんだ。フライングじゃダメでしょ、めっちゃ早く言う。無理か、 0.5 秒くらいなら。常に寝顔しか、それしかないのか。光ったらいくらいくらいくら。めっちゃいくら食べたい人。怖いよ、なんか友達とかがさ空見ながら急にいくらいくらいくらって言い出したら怖いよ。やだなそれ。どうしたのかと。確かに食べたいけど、カキカキカキ。全部食べ物。すぐ叶いそうその夢。いくらなんて。お寿司屋さん行けばいい。もうじゃない、金金金。もうそっちの方が嫌だよ、友達が隣で。隣出すんでしょ、空見ながら。怖いよ。やだな。友達がそれ言い出したらちょっと一回話聞くわ、どうしたのって。一回話聞くわ。何があったのって。わがままな長い星やったことない、私ない。もうグラコラはね、まだ食べてない。今日からでしょ、だって今日食べてない。今日はね、なんかカフェ行ってご飯食べて、夜ご飯は家族で串カツ食べてきた。からうまくいってない、でも絶対行く。くらころ。一番好きだからね、くらころが。マークの期間限定で。楽しみ。ずっと待ってた、くらころが来るの。ずっと待ってた。何
の串カツ、なんかね、いろいろ食べたよ。なんかナス、玉ねぎ、アボカド、その牛、牛カツ、なんていうの、牛串、なんていうの、牛牛肉の銀杏、かぼちゃ、さつまいも、お餅、ベーコン、ベーコンじゃない、アスパラ、あ、ベーコン、ベーコンとチーズのやつで、ナスと玉ねぎ2本ずつ食べてるから。で、なんだっけ、なんかあとエビだ、エビ、ホタテ、思い出せないんだよね、あと。でもそのぐらい。あ、うずらも食べた。もうこれだけで15。結構食べた。美味しかった。紅生姜食べてない。紅生姜あんま好きじゃない。あんま好きじゃない。食べてないだから。え、食べ放題じゃないよ。普通のお店で。いっぱい食べた、みんなで。6人で行って。15本以上食べたじゃん。わかんない、全部思い出せもない。何食べたか、そんな記録してないから何食べたかわかんない。全部いろんなの食べた。とね、玉ねぎとナスとね、アボカドがめっちゃ美味しかった。この3つがめっちゃ好きだった。アボカドね、なんかその玉ねぎとナスは2本食べて、アボカド1本しか食べてなくてね、最後にアボカドもう1本食べようかと思ったんだけど、ちょっとお腹いっぱいすぎて断念した。やめた。バナナ食べてないよ。ナスと玉ねぎめっちゃおいしかった。アボカドもね。確かにアボカドの串カツって珍しいよね。初めて食べた。生っていうの、アボカドそのまんまでしか食べたことなくて、揚げてあるやつ、火が通ってるやつっていうのは初めて食べた。めっちゃおいしかったよ。なんかちょっととろっとしてた、火が通って。ベーコン待ってよ。なんかベーコンとチーズが、なんかチーズがベーコンに巻かれてるやつ食べた。それが、それも食べた。美味しかった。6人で行ってね、めっちゃ食べたね、いっぱい。みんな。みんな6人だからさ、いっぱい頼むじゃん。だからもうずっと串がいっぱい出てきてた。ずっと出てきてた。うん、なんだこれ、かわいい、みこし、くま、めっちゃかぶってる顔。ありがとう。何これ、なんでだろうね。私のやつさっきからずっと表示されないんだけど、なんでだ。なんでこれ、え、ジェマト、ありがとうって。誰、なんかね、表示されないんだよね。あ、グラントさん、ありがとう。グラントさん、これなんて、ニコしたみたいな、何タワー、これ串カツ祭りタワー。串カツ祭り。ありがとう。なんてやつ、みこしタワー、超お祭り熊みこし、
熊みこしタワー、熊みこしタワーありがとうございます、ありがとう熊ありがとう。あ、今日この服さ、熊熊なのこれ、見えてるか、熊着てる服も熊、ありがとうありがとうございます。もうちょっと、あ、タートかぶって見えなかった、ちょっと待って、私の画面なんでだろう、表示されてない。さっきのさ、エフェクトっていうの、あれは映るんだけど画面にタイムラインに表示されないんだよね、なんでだろうね、どこクマクマ、テディベア、みんな表示されてる画面、あ、ペンちょっと、なんでだろう、私なんか表示されてない、表示されてる、私のがじゃあおかしいのか、よいしょ、ありがとうたくさん、26分だけど30分まで、35分になったらランキング、あと10分ぐらいか、もう26分なの、早っ、11月29グランツさん、クマみこしタワー、何と、熊みこし、どんなんだったかな、熊の顔があったよね、上ね、で下にいっぱい熊がいた、じゃだっけじゃだっけなんか絵描いたり悲惨なことになりそうだな、クマのなんか生首があるさいっぱいクマ描いた、すごい絵になりそうだから、ちっちゃいクマいっぱい描いたとこ下に、うまく描ける気がしないから、みこしっぽく、よいしょ、顔だけにしとこうかな、全部首どうやってつけたら気持ち悪くなっちゃうかな、つけてみるか、ちょっと私の絵心ではあんま可愛く描けない、オッケー、ガーツさん、くまみこしたわ、ありがとうございます、ありがとう、ありがとうございます、顔でかすぎでしょ、このこのくま、顔でかいとってちっちゃ、超お祭り熊みこしたわ、ありがとうございます、早いんだ
入るか分からなかったが、熊みこしタワーにした名前ちょっとブサイクしたの、クマたち。この子どうした会議ありがとうございます難しいね。なんかおみこしっぽくさ、なんかここになんかいろいろ書いたらさ、生首感強くなりそうだった、からやめといた。真ん中のくまちゃんが、ありがとうございます。くまみこし。ありがとう。さっきの髪、あ、カラフルになった。見て。三色。かわいい。ありがとう。いっぱいありがとうございます。ありがとう。クマ隠れちゃうな。ありがとうございます。ありがとう。信号機から、確かに。こうかな。逆か。みんなから見たら。もういっか。可愛いよねこのもちょ。全部なんか若干デザインが違う。裏表。そうあのインクが滲んでるけど。可愛い。可愛い全部。ありがとうございますたくさん。ちょっとねこのクマやばいね、これこの下のクマやばいね。見える？見えるかな？ピントが合わないか。下のクマがやばいこのこれこれやばいブカール、まあでもいいんじゃない？このさ真ん中のこのクマがメインだから、なんか下はみこしかついてるみたいな感じのクマたちだから、まあいいんじゃない？かいでしょ、クマ。小豚しか見えない？いや、クマでしょ、ほら。めっちゃのんきそうな顔してる、見て。何も考えてないぞ、この子たち。楽しそう。確かに楽しそうな顔してる。やばい顔。自慢ね、このクマ好き。これこれ、ここの橋これ。なんきな顔してかわいいでしょ、にやけてる。確かにでも下にいるクマ全部にやけてる
クマだよ、パンダじゃないよ、これはクマ。クマだったらこう耳んとこ塗りつぶす、あ、クマじゃない、パンダだった、逆だ、パンダだったらあの耳んとこ塗りつぶす。クマだから俺、パンダじゃない。うん、35分ありがとう。それだけの違い、まあそうだね、私が描くパンダはそれだけの違い。あと目がちょっと違う、絵をなんかなんていうの、パンダのさ、あのなんていうんだろう、もうちょっとなんかパンダっぽい目なんていうのか、こう普通の丸じゃなくてさ、ちょっと斜めに垂れさせたみたいなパンダの目で、耳が黒かったらパンダ、 あと違いない、全部一緒それ以外は。じゃあランキングを読みます。13位からやりますね。13位、まぼろしさんありがとうございます。12位、ティンさんありがとうございます。11位、香港の春マットマーク、京川しさんありがとうございます。10位、ゆうじアットマーク、山田京香しか愛せないさんありがとうございます。9位、山加古熊本さんありがとうございます。8位、やさとマーク、きょかたむずさんありがとうございます。7位、プッチーニさんありがとうございます。6位、にゃんほそさんありがとうございます。5位、きよなつあとマーク、今日も明日も明後日もきょうかわしいさんありがとうございます。4位、大まさとマーク、今日もかわいいよーさんありがとうございます。3位、フロマンさんありがとうございます。2位、ラボーナさんありがとうございます。そして1位がグランザットマーク、キョカタムズさんありがとうございます。ありがとう、ありがとうございました、ありがとう、ありがとう、ありがとうね。今日もありがとうございました、長い間2時間配信してた、ありがとう。明日もちょっと寝てる、明日も夜しようかな、明日も夜しようかな、夜する予定です。今日と一緒ぐらい、明日も1時間半ぐらいするかな、明日いつもぐらいか、1時間半だったらいつも1時間か1時間半ぐらいやってるか。じゃあそろそろ終わろうかな。ありがとう、たくさんギフトとかありがとうございます。あ、そうだ、あとブラックフライデー買わないとだ、1日までだよね、見とこうちゃんと携帯のフィルムとガラスフィルムとモバージュ2個ね忘れてた、そうそう終わろうかな、また明日の配信で、ありがとうございました、またね、ありがとう、おやすみ、また明日ありがとうございました、またね。
バイバイ。